タイミングだ。何？何撮ってんのよ。何？100倍で撮ろうかな。最高。もう気持ちいいよ、ここのホテルのベッドが。もう我慢しないからもう。なぜせよ。よく寝た。じゃあね、オーシャンビューをね、見ましょう。じゃあね。めっちゃ。オーシャンビューですね。綺麗ですね、海が。カーネーです。パパです。ということで、本日はマリちゃんの誕生日でございます。はい、10歳です。マリちゃん10歳になりました。ハーフ成人式。はい。はい。はい。ということで。今日は、まあ、はい。今日はマリちゃんの誕生日、ドッキリ企画をやっていきたいと思います。皆さん大好きだよね、ドッキリだよね。はい。はい、今日の企画はまあ簡単に言うと、マリちゃん誕生日があるなるじゃないですか。一日朝から晩までイエス生活やっていきたいと思います。はい、で夜はですね、ここのホテルのスタッフさんと話したんですけども、ドッキリ誕生日会やってくれるので、まあどんなドッキリをするかぜひ最後まで見ててください。今からやりきます。いらーん、バスティガール、バスティガールだよ。はい、ドレスだ。うん、マリに見えないように羽の方に入れたの。あら、かわいい。てか、え、誰の。あ、かわいい。ピンクガールだね。あ、かわいい。レインボーガールだね。カルロキさん、ただいま、誕生日おめでとう。今から朝ごはんに行くの、お腹がペコペコなんでね。はい、今日は私の誕生日、10歳。ああ、おめでとう。10歳、憧れの10歳ですよ。いいよ、すごくいいよ。はい、ということで今日はマリちゃんの誕生日、私たちはいしか言えないチャレンジをやっていこうと思います。イエーイ。マリの言うことに全部はいしか言いませんね。ダメって言っちゃダメ。はい、辛いですね。でもスケジュールは今日私が全部考えるということで、次はプールに行きたいなって思う。プール、まあみんなのことは一つだけなら聞いてあります。まずは日焼け止め。はい、今プールに行くんですけど、あの日焼け止めを買いに行きます。今回日焼け止め持ってくるの忘れたんですよね。おお、こんな感じ。歩いて5分着きました。私たち昔ハワイ旅行から大好きな ABC ストアにやってきました。このサンダルもハワイの ABC ストアで買いました。じゃあ行きましょう。好きなの全部買ってくれるの。あ、かわいい。マリネイルじゃない。かわいい。あ、これマーク前買ったことあるような気がする。リップグロスだよ、これ全部。これあれやん、ね、マックのさ、あれやくるみちゃんモールだ。卵、珍しい。え、ゆで卵なんじゃない。そうやる。海外の日本のドラえもん焼けてる。目が投げてくるモール。
石だ。これは多分どこでも売ってるやつ。草も？あ、かわいい。柔らかい。イエーイ。これロブスターだ。扇風機。うちこれ持ってるよ。おお、かわいい。するんだっけ。オラフオラフ。飲めるこれ。ぶどうだから。ごめん、目隠して。私、ずっとこう持つ。アメリカ君に助けて。ああ。かわいい。見て。かわいい。プールに行きます。見てください。キツーン。の天才？天才だ。こら、食べ飲む飲む飲む。ケピー、誕生日おめでとう。ハッピーバースデー。タイミングだ。今部屋に戻って誕生日のお飾りをやっていきたいと思います。よし、行くね。はい、皆さん、ということで今マリちゃんの部屋にいます。誕生日バージョン、これから飾っていきたいと思います。誕生日のグッズですね、飾っていきたいと思います。風船とかね、これ日本から持ってきました、わざわざ。はい、ハッピーバースデーですね。ハッピーバースデー、いくよ。疲れました、はい、まあまあまあちょっとね、まあまあまあこんな感じになります。はい、まあまあ少ししょぼいけど、マリちゃんのリアクション楽しみしています。バスケガーデン満足ですか？まだまだ、プレゼントがない、ケーキもない、どういうことだ。じゃあ次行きましょうか。イエーイ、私たちの部屋でーす。あお、バスイガール今日の誕生日プレゼント何でも買ってくれるでしょ。オッケーオッケー。何欲しい？お化粧品とかぬいぐるみが欲しいな。うちらは買わなくていいってこと、マリのために。なんで、ひどい、ダメだ。なんで自分で買うからってどういうこと。私、自分で金ないよ。楽しかったね。何何撮ってんのよ。オーマイガーデン、いつ準備した。あ、そういうことか、そういうことかね。あ、なんか先に帰ってる人がいたなと思ったら、そういうことね。で、プレゼントはマイです。どうしたどうした、すげー、いいよ。プレゼント、プレゼント。
が割ったら束の息がブワーって出るでしょ。ホテルさんがやってくれた。はい、こういう風に言う人いると思う。ダディ一人で、そんな長く使った風船持ってきた。嘘だ、持ってきた。なんで私の知らないうち。ティアラはダディ。お誕生日おめでとう。いや、え、すごい。走ります。ねえねえねえ、プールから帰ってきた後に？もう上機嫌で歌ってるんだよ。ねえ、ないことはない。いいですね。今プレゼントはないって言われたんですね。どうしよう。まあとりあえずね、大至急今フロントに行ってケーキ一枚買います。ホテルのフロントなんですよ。なんとケーキを売ってる。ちょっと待って。これはさ、これは違うな。さすがロッテホテルグアムですね。ホテルの中にスタバがあるんですよ。今はね、スタバです。スタバで韓国マカロンとケーキ注文して、まあ、アイスラテ、はい、とりあえずね、夜またやりますから、皆さん最後まで見てください。これで終わりではないです。これですよ。これじゃないよ。これでしょ。いや、ゼロがなさる。誕生日だよ。誰じゃない。ハッピーバースデーユー、ハッピーバースデーユー、ハッピーバースデーユー、ハッピーバースデーユー。今日の誕生日ケーキです。ありがとう。旅行先だからケーキないんだ。あったよ。あった。ありがとう。はい、絶対1個だ。食べてないか。濃厚。いい？まあ、いや、チョコレート。いただきます。全部出そう、中身。うお、うお、全部中身出そう。ね、出てるか。もう出てるか。おいしい。うまい。うん。行くぞ。どこ行く。あ、あっても悪いな。私のプレゼント決まってるでしょ。プレゼントないと生きていけないっつうの。そうだよ。早く。もうそれはハイしか言えないね。私が欲しいものはね、そう、最近ハマってるね、メイクだ。はい、バースデーの席に TikTok 踊るのどうですか。あー、ちょっと撮らないでもらいたいですね。楽しいですか。あ、ごめんなさい、あの、影、イエーイ、イエーイ。あるよ、ナイス。イエーイ、ビボン、イエーイ。信号がわかんないんですけど、まあ、他の人たちがね、全員止まってるんで止まっておきます。あ、来た、雪の、ちょっと100倍で撮ろうかな。来ました、入ってみましょう。4年前の全然行かなくて帰れなかったね。マナティ知ってる？人魚姫って言われてる。かわいい。かわいい。道で見たポケポポポ。こいつはいい。何これ？マナティ。何？え、人魚姫って言われてる魚。これ多すぎるじゃない？え？ああ。ノーって言ってない。イエスって言わない。熱中症です。
私はね、何も関係ない人なんで、あの頑張ってもらえば。薄っ、薄いね。ハート可愛い。真ん中のやつ可愛い。わお。430ドル。可愛い。四つ葉のクローバーいいね。決めたんですけど、多分在庫がないと、ディオールも在庫が0個で、うまいか。これ決めてー。あ、寝てしまう。ごめんなさい。いやいや。はい、やっぱりリップの在庫があんまりないということで、ね、マックに来ました。まあ、知らないブランドだけど、まあまあまあいいじゃない。買った？知ってるっちゃ知ってる。ああ、知ってるんだ。ドンキの方がいいかもしれない。在庫めっちゃあるし、発色結構いいから。はい、いやー、リップ2本とマナティ。4年前にマリちゃんの誕生日ここでやったんですよね。はい、皆さんあちらを見てください。マリちゃんの6歳ぐらいの誕生日の時に食べたお店です。すごっ、長っ。どう？かわいい。うわぁ。ハーゲンダッツ発見しました。買います。わぁ、食べたいですか？食べたい。レインボーマニアのハッピーマニア。あ、持ってった。あ、あ、ご飯にビュッフェ、ビュッフェ。あ、クレープだ。グミとグミ。今日パーティーだね、マリちゃん。誕生日だから。ケーキあった。ショートケーキもあったじゃん。キク、キク、このケーキでいいんだ。キク、寿司、ブー。カニトロブスター上がります。今日ちょうどいいです。豪華に綺麗でしょ。あ、ここはちょっと気にしないで。カネちゃん好きだろこれ。早く。Thank you。最高ですね。これはロブスターとカニあるよ。皆さん、このホテルのディナーやばすぎるだろ。カニ、カキ、ロブスター食べ放題だ。幸せ。おすすめです。ロッテホテルワンおすすめです。皆さんぜひチェックしてみます。Here we go, going on to Marie. Marie.
ザソンジ。なんか急に来たからびっくりした。私も。ん？ダンスモッキー。楽しかった。お何をする？